前田先生の本を見ていたら、うん、発音変化って書いている本と、うん、音変化って書いている本があったんですけど、うんうん、音変化じゃなくて音変化じゃないですか、うん、音変化、あ、音変化はい、まさにそれなんですよね。はい、これがね、音変化なんです。で、音変化っていう用語は正しいです。だから今でも音変化で十分正しくて通用します。で、ただこれはね、漢字でこう書いてると音変化って読む人がいっぱいいるの。音変化って読むと間違い、音変化は、じゃあ音と音ってどう違うかっていうと、音っていうのはあああああああ、これ全部違うあなんですよ、はい、音としてはあとあとあは全部違うあなんです、うん、音は音だから、こういうのも、これも音です。音で、これもあああ、全部違う音です。でも、うん、今のあああああっていうのは全部音としてはあなんです。え、音は物理的あああって違う音です。でも、音は同じあなんです。例えばあやさんと学院長と私と同じあって言っても、そう、みんなさん違う音だけど、そう音としては同じです。そうです。だから音っていうのは抽象化された。日本語のあというのは、あきこさんが言ってもあやさんが言っても僕が言ってもあーもあーもあーも全部同じあなんです。音なんです、うん、そっか。すいません、じゃあ音が違うっていうのは物理的なあーとあーって違いますよっていうのは音が違う、うん、どうなのかみーなのかって、それ、それも含めて、とにかく物理的にちょっとでも違ったら違う音なんです、ね、違う音、あ、なるほどなるほど。で、日本語はそのあーとあーと微妙に違うけども、それも全部同じあとして認識するから同じ音なんです、うん、へー、全然違いますね、音と音って。そうなんです。だから音が変わるんです。音が変わるのはいつでももう音は変わってるわけ、うんうんうん、本来こう書いてる文字に普通はこれで発音するのが、この音、うんの音に変わることが音変化なんです。音が変わる。そうです、音が変わる。その文字、この形に割り当てられている音がある環境において変わることが音変化です。で、これでずっと私はやってきました。で、この本を書いた時もずっと音変化です、はいはい、こっちもね、こっちも、うん、で、この後にこれが出るんですけども、うん、これを本当は音変化にしたかったの。したかったけども、音変化って読む人が多すぎるのと、出版社の人と相談してこれはもう発音変化の方が確実でしょうっていうことになって、そうですねと、じゃあ発音変化にしましょう。で、発音変化という言葉で統一してます。で、こちらはその後も音変化のままですっていうのは全部変えないといけなくなるから、ものすごくたくさんここに出てます。で、別に間違いじゃないから、音変化で十分。でもこの本が出てからは発音変化で言うようにしてます。じゃあその新装版も音変化ですか、うん、表記は。そうです。これの後に出たこちらも直そうとしたけども、もう不可能ぐらい多い。で、別に間違いじゃないから、うん、今後は、まあ、発音変化っていうことが主流になっていくと思っていいですか。いいです、うん、いいです。ただ他の著者の本を見ると発音のルールとかいろんな言い方は混在してます、うん、確かに、うん、こんなに深い話になるとは思いませんでした。くれぐれも音変化気をつけてください気をつけます